徳川十一代将軍家斉の天保元年1830年8月4日、吉田松陰は長州萩藩士杉百合之助の次男、幼名虎次郎として萩の郊外松本村五穀三禄の団子岩に生まれている。杉家は26石取りの飯能藩士で、貧しい生活の中にも父百合之助は素晴らしい教養人であり、彼は 3,4 歳の頃父母の厳格な訓育のもとに成長し、6歳の時藩の山賀流軍学師範家である吉田家の養子となって吉田家を継ぎ、後に松下村塾を開いた叔父玉城文之進のスパルタ教育を受けた。松陰の天才的才能は9歳で藩校明倫館の兵学教授見習いとなり、11歳で藩主毛利高親の前で堂々と兵学の講義するまでになり、その若き才能は各方面に認められた。この年中国イギリス間で起こったアヘン戦争は日本も衝撃を受け、有識者の中でアヘンの恐ろしさが憤りとなっていった。松陰も兄と共に父百合之助に呼ばれ、アヘン戦争の憤りと幽谷の精神について諭されたことを忘れなかった。庭を走って訓戒に探訪戦や。
たちに当店に向かい帰るわ。天才ぶりを発揮しながら少年時代をすくすくと成長した松陰は、21歳を迎えた嘉永3年8月、藩校の許しを得て待望の九州遊学の途につき、平戸に滞在して葉山左内、山賀万助に兵学の奥義を学んでいる。また明くる年3月、藩主の参勤交代の友を許され、その道中南高の墓に詣で聖中を忍んでいる。道のため義のため
からん。願を縁にし、座をたしめて、遊学の折、熊本の勤皇家宮部貞蔵と意気投合し、その誘いを受けた彼は嘉永4年12月藩の許可を得ず東北遊歴を決行した。最近外国の軍艦が日本周辺をしきりに往来し始めている。早くから解剖論を唱えている松陰は道中の茨城磯原海岸の宿で外観来航の夢を見て気概に燃えている。海路酒をとって調布に対す顔くれないに耳熱し「たちまち見る」「うんと万里の」
たんび届けによる東北遊歴は脱藩の罰として嘉永5年12月史跡と家禄を奪われて父百合之助のもとで謹慎の身となったが、松陰の才能を惜しむ藩主高近は翌年1月彼に10年間の諸国遊歴を許可する内命を下した。松陰は遊役江戸を目指して萩を出発したが、時代は急変。6月3日、ペリー率いる黒船4隻の浦賀来航は日本を驚かした。無策の幕府に代わって、国難から日本を救うためには、海外の事情を知る以外にない、と決意した松陰は、密航を企て、佐久間松山に計画を打ち明けると、松山は痛く感激して、彼を激励した。この子帰りきた。
爪からこう明日松陰は急ぎ浦賀に赴いたが、時すでに遅く、ペリーが去った後で、密航は挫折かに見えたが、彼は諦められず、7月にロシア艦隊のプチャーチンの長崎への来航を知り、急行する途中、京都の柳川西岸を訪れ、帝孝明天皇が我が国情を憂慮され、現行の折の困難を思い出され、毎朝4時、御身を清められての万民安泰を賢所に祈願なされていることを聞き、彼は我がことのように、胸腔感激した。生命の
病に民を哀れみ死生に発したも人生浮き草のごとく成し いずれの日か重ねて天日の命を敗戦松陰が10月27日、長崎へ着いてみると、ロシア艦隊は立ち去った後で、彼の油断から計画はまたもや挫折した。明けて、嘉永7年1月、約束通り、ペリーは軍艦7隻を率いて再来し、日米和親条約の締結を迫ったため、幕府は勅許を待たず、条約を締結した。彼は下田に駆けつけ、切にアメリカ艦隊ミシシッピー号に便乗を求めたが、拒絶され、絶望した彼はこの時、死生神に通ずの信念を吐露している。この人は よしあしごとも いわば いえ静がまことはみぞ知るらん世の人は よしあしごとも
脱藩密航の罪を意識した松陰は潔く自首し捕らえられて下田の獄に投ぜられ江戸に護送される身となった。途中仙岳寺前を通り過ぎるとき、自分も江戸で切られる立場を思い義士に手向けている。江戸天馬町の牢に投獄された松陰に対し、幕府は9月、彼を在所蟄居の形をとり、萩送りとなって、安政元年10月24日、萩の野山獄へ収容された。が、彼の、何があっても人間の生死は神明に任せておけばよい、という不退転の決意は揺るがなかった。またこれ
膝を いるるの野山獄中での松陰は、読書と著作に明け暮れながら、同宗の人々に抗議する多忙な日を過ごした。このような生活に、1年後には釈放運動が自然に起こり、安政2年12月、ついに出獄が許され、杉家に蟄居することとなって、抗議を続けるうち、次第に聴講生も増えて、翌年8月、松陰の松下村塾発足となった。12月には遊説のため萩を訪れた若狭藩の梅田運賓と会見し、監禁中の我が身の心境を述べている。5年4月、井伊直助、大老となるや、6月には勅許を得ず、日米通商条約を締結、調印したため、尊王攘夷の機運が高まり、9月7日の梅田運賓捕縛に始まる安政の大獄の幕が切って落とされた。萩にあった松陰も、再び野山獄に投ぜられ、明くる年6年5月、再び江戸に向け、萩を発しての道中、広島の城を眺め、心境を詠んでいる。
世の中に。思いのあらぬ見ながらも なお見まほしき広島の世の中に思いのあらぬ見ながら広島松陰は我が流魂録を書きながら、叔父玉木文之進と兄杉梅太郎に対し、10月20日、別離の手紙をしたため、何一つ思い残すことのない心境を書き連ねている。10月26日夜、流魂録を書き上げ、
27日早朝、評定所より呼び出しを受け、江戸天馬町の処刑場へ向かう途中、静かに時勢を朗々と吟じ、逍遥として死に着いた。わずか30年の生涯であった。Thank you.
松陰の遺体は29日、小塚っ原の回向院に葬られたが、彼の流魂録こそ、明治維新成立の原動力となった。そして、後世の詩人が松陰を追慕している。自販の
改革すろん。客す小院三尺の墓